はい、じゃあここからは買い物編です。買い物編、買い物編。今ね、レンズをいろいろ入れ替えて、でちょっと前にさ、はい、SNS で、はい、ダイソーのさ、はい、ガジェットケースっていうのがあって、はいはいはい、それにレンズを入れるのがなんかあのバズってたとか、ね、あ、なんかありましたね。あった。で俺もダイソーのやつじゃないんだけど同じようなことやってたの、はい、ただ一個レンズとレンズがね、ガチャガチャ当たるのよ。あ、セパレーターがない感じですね。で、なんかダイソーのやつそれがついてるっていうことで、はい。買いに行きたいです。買いに行きたいと。家の近くのダイソーに行ってなかったの。はい、ああ、じゃあ、なんか人気なのか。ああ、果たして。じゃあそれを、はい。買いに行きます。あれだよね。さっき撮ったのが前半で、これは。一応後半なんだよね。一応後半です。出す日は別日。一応出す日は別日にしよう。別日。おお。南米話からでもいいよ。南米話の続きでいくと、南米では28ミリをずっとこう、うん、もう8、2ぐらい、28と50ミリで8、2ぐらいでずっと使ってるわけじゃないですか。ね、うん、でも、日本に帰ってきて、レンズの構成ガラッと変えましたよね。ガラッと変わった。もともと行く前は何持ってたんですか？アポズミ50、ズミルックス50、ズミクロ28、はい、この3枚、はい、で、そこからどう変えたんですか？まず、俺ね、はい、このさ、バルシャーク君も買ったこの 35mm のズミルックスの復刻あるでしょ、はい、で、これ35はずっと探してたのよ、はい、ずっと、それこそズミクロ7枚玉とか、うん、でまあ、なんで探したかっていうと、アボズミクロンの 35mm がまあ手に入らないと、うん、だからずっとまあ探した、うんうん、でもアルゼンチンに行く2日前かな、はい、まあ、電話かかってきたんですよ、はい、あのライカモトさんとの王さんから、はい、王さんから連絡かかってきて、でも7月ぐらいからちょこちょこそろそろあのカズエムソンのあのアポズにそろそろ来ますよみたいな感じで言われてたの、はいはい、だけどアルゼンチンに行く2日前に、はい、風野さんにお渡しするアポズに35入荷しましたっていう連絡が来た、はい、でもね2日前多分担当の方は、はい、わざわざ2日前だけど連絡してくれたのはアルゼンチンに持ってってくださいっていう多分意味も込められてた、そうですね、行くって知ってましたからね。ただまあ金額もするわけじゃん、はい、まあ金額もするで、かつ結構2日前って俺準備に追われてて、はい、でまあ変えずに、はい、まあ、今回は28と50で行くんでちょっと帰ってきて待っててくださいって言ったの、はい、でそれまでも、まあ、この1年かけても結構このライカのものに買ってきたから、はい、SL3 も買ったし、はい、だからまあ資金繰りどうしようかなっていう考えもありつつ、はい、でまあ、なんとか買おうと、はい、だってね、さっきさ北村写真って言ったじゃん、はい、で定価で大体130万ぐらい、はい、で中古で140後半するわけ、まあ、150万、はい、で俺が予約をしたタイミングが110万なのよ、はい、だからそれ買わないわけにいかないじゃん、まあ、だいぶ安いですよね、どうであれ、はい、っていうことでアルゼンチンに飛ぶ飛行機の中からどういう資金繰りにして、うん、どういう風にしようかなって、やっぱ何件か案件入れなきゃダメだよねとか思いつつ、うん、でカードで買ったら支払いはまだちょっと先になるからうんうんうんとかいろんなことを考えつつ、まあ、帰国しました、はい、で、8月の20何日かな25とかそれぐらいに手に入れたのよ、はい、35mm、はい、でも今ここにあるのよ。でそうなった時にレンズのラインナップが 28mm、35mm、50mm となって、まあ、50は2本ある、はい、どうしよう、だいぶ近いですよね、だいぶ近い、で極端な話28っていう価格は、まあ、好きなのよ、はい、だしなんか何にも気にせずパンパン撮れると、はい、もちろんパンフォーカスとしても気にせずも撮れるし、はい、好きだと。で35も全然嫌いな距離じゃないし普通に、はい、取れる距離なのね、はい、だから最初は、ま、併用しようかなって思ったの、うん、で35を買ってつけます、ね、2日後、うん、もうどぎも抜かされて、うん、でとあのね
これパソコンも壊れたの知ってる？言ったっけ？いや、聞いてないです。あ、言ってないっけ？それは知らないです。日本帰ってきます、はい、で、MacBook の16インチが、はい、なんか熱って、はい、メモリがいかれたらしくて、はいはい、例えばプレミアとか、まあキャプチャーワンとかちょっと重たいソフト、はい、負荷が要は CPU に負荷がかかるソフトを立ち上げるとファンが回って落ちるっていう現象が起きちゃった。で、俺実はね、はい、過去にも何度もその経験がある、はいはい、それで壊した経験が。なるほど。だから Apple Care 毎回入ってるパソコン。ただ、俺のモデルは2019年でインテル最後の CPU なの、はい、で、そこからまあ Apple Care ちゃんと入ってたんだけど、はい、Apple Care 3年で切れるじゃん、はい、なぜかそこから更新をしなかった、はい、だから要は、まあ、持ち込んで、はい、まあ、5万ぐらいで治るかなと思ってたの、はい、ケア込みで、あ、ケアに入ってた場合は、いや、入ってたら無償なの。あ、無償で。でも、だから昔ね、その要は昔壊れてアップルケア入ってない時はそのアップルケアに入る分ぐらいの料金で治ったわ、はい、だから今回もじゃあアップルケアと同じぐらいの金額入れば治るかなと思ったら、はい、ここもね、すごい悩みポイントなんだけど、はい、修理費が11万なの。高いですね。高いの、はい、で、俺のモデルは2019年なの。だから、買い替えも考えたの。2019年って、うん、アップルシリコンより前、アップルシリコンより1個前、1個前です、ね、1個前ですよね。どうしようかなって、はい、で、俺の Mac は、まあ、当時2019年のフルスペックなんですよ、はい、SSD の容量も8テラなの、はい、で、今回も8テラにしたいなとか買うとしたらね、はい、したらそこで100万ぐらい買うのよ。うーん、 MacBook を買い替える、はい、弱ったな。で、いろんなこと考えるわけ。じゃあ OS はいつまでサポートされてるのかな、はいはいはい、したら次の冬の秋とかにさ OS のアップデートあるでしょ。あります、ね、それはサポートされてる、はい、ってことはまだ1年ぐらいは使えると、はいはい、だったらここは修理して、まあ、特に今 M3 とか出てるけど、はい、もう発売されて1年ぐらい経ってるから、はい、今それを新品で買っても、まあ、1年近く古いパソコンを買うっていう感覚になっちゃうのがどうしても嫌だ、うん、だったら次 M4 のチップが載ってるような新しい CPU が入ってる MacBook を買うために今回直そうと、うん、そう、まあ、要は11万円かかったんで直したんだけど、その資金繰りの面、アポズミックの35ミリを買うまでの中でいろんな葛藤があって、ただ絶対今手に入れないとここからまたね欲しいってなっても110万円買えないし、まあ結果すごい大変な苦労はしてどうしようかなって、もうちょっとかき集めてで買ったのよ、うん、っていう話で、何の話なんだっけ。結局、まあ、そのアポーズ、あ、そうそう、35買いました、うん、まあ、途中パソコンとか壊れてても結局資金繰りして買ったと。買ったで、そう、最初は28ミリで35ミリと50ミリでうまく運用していこうと思った、はい、でもそしたら35ミリで買って2日後に、はい、パソコンがねようやく、はい、修理から戻って、はい、手元に戻ってきて、はい、で現像できるわけじゃん、はい、それまで最初は買っても現像できなかったから、はい、でパソコン戻ってきて現像したら、はい、もう時も抜かされて、あ、その描写力とかに、そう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 、で今までやっぱりキャノン機使ってて高画素機使ってて、やっぱりなんかすごいなこの写真って思う感覚と似てて、はいはい、おそらく俺があの M を使ってね常用するレンズはもうこれだなって思ったのよ。まだ出て 2、3年ぐらいのレンズで、はい、ライカのレンズのさそのサイクルとか考えたら、まあ、10年とか20年とか出てリニューアルされるから、はい、こっから10年もっと言ったら20年もっと言ったらずっと持ち続けるレンズになるなっていうの、そこでもう確信になったの俺の中で、まあ、まずこれまず 35mm がアポ済みの 35mm があってっていうようなレベルのものだったんですよ。そう、でそう考えた時にもしかしたら50とかいらないんじゃないって思ったの。ああ、逆にそっちがいらないって感じ、最初にね、はい、なぜなら6000万画素あるし、はい、クロップしちゃえばいいじゃん、はい、
まあ、28はそれより広いところだから そっちはできないだろう。そうってなった時に、はい、あ、じゃあ50はそういう選択できるなと。でも、はい、広さで言って俺自分の家でさ、はい、35で取って、はい、で同じ場所で切り替えて28で取ったの、はい、もちろんワイドになるよ、はい、ただそんな変わんなくねって思っちゃった、はいはい、で近接性能も俺のは新しいゼミクロになったから40センチまで寄れたの、はい、でもアポゼミクは30センチまで寄れんの、うん、28ミリの、まあ、40センチで取るより35度当然だけど30センチまで近づいた方が、うん、まあ大きく取れるわけじゃん、うん、ってなった時に近接性能なんか28にもう頼らなくてもいいし使うことないなってなったの。あ、だからその南米の時の撮影体験込みの話でいくと南米撮った時はなんだかんだ28の運用って結構寄ってたっていうのがまずポイント。そうね、なるほど。より今、まあなんていうの、やっぱりそんなに本数持ってかなかったから、はい、例えばこういうカフェでこういうの自分の飲んでるものをカシャッと取るときとか、はい、やっぱり寄りたいわけじゃん、はいはいはい、こうやらなくて済むじゃん、はい、っていうメリットとかもあったっていう。なるほど。だから28を単純にその大きい風景を撮るっていう部分だけじゃなくて寄って狭い範囲をしっかり寄って近接レンズ撮ることもあるからっていう考えたら35ミリでもう1本でいいじゃん、1本でいいじゃんってやったんですね。だったらもう前々から俺もチェックしてて、スーパーエルマの21ミリ、はい、がずっと気になってたから、はい、このなんていうの、歪まないとかね、はいはいはい、あの小ささでとか、はい、っていう話も聞いてたから、はい、だったら28ミリの画角が欲しかったら、はい、21をクロップしちゃえばいいじゃん、はい、なるほど。より広い画角を使えばいいじゃん。そうだから28ミリを持ってるより21ミリを持った方が撮影の幅が一気に広がるんじゃないか、はい、まあそうっすよね。だってもう風景を撮る時だったら28よりそれは21の方がワイドに撮れるしダイナミックに撮れるし、あのサイズで歪まないのであればよりいいわけですよね。で、あの俺 SL3 持ってるじゃん、はい、でその SL3 を持ってる中でそのまあ動画とか SL3 でほぼ撮らないんだけど、はい、ほぼ撮らないんだけど撮る場合 4K だとクロップされちゃうのよ。はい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 。で、まあ、2470っていうレンズ持ってるんだけど、はい、24mm でもクロップされちゃうから、はい、24mm より広角のレンズが何かあるといいなっていうのも探してたの、はい、ってなった場合 21mm 持っておくと、あ、そういう使い方もできるなと、うん、いろいろなんかこうあるといいなみたいなのをどんどん考えちゃって、考えれば考えるほど、あ、俺このままだと 28mm のズミクロ持ってても使わないなってなっちゃった。うん、あんなに南米で使い続けたのにってなって、まずはじゃあ21ミリを買おう。ああ、で、俺50ミリ2本持ってたから、はい、ズミルクスとアポズミクロ、うん、で、はい、ほぼズミルクスしか使ってなかった。なるほど。理由は俺一番最初に M11 買った時に、はい、アポズミの50も一緒に買ったの、はい、で、まあ、それはやっぱり描写がいいっていうのも知ってたし、はい、使ってみたいっていう欲が大きかったの。でもなんか50ミリのアポズミはなんか色がなんかね、まあ、ロード撮ってたんだけど、はい、なんか好みじゃないというか自分に合わないなって思ってしまった、うん、まあ、要はそのレンズの表面処理の関係で入ってくる光の加減とかに色が変わってくるとかの問題 ですね。で、その時はレンズは中古で買ったんだ。だなんかもしかしたら個体差があるのかもしれないけど、はい、なんかね、いろんな人たちが見る絵と、はい、撮ってる絵と俺が撮った 50mm のアポズミル君の絵がなんか違ったのよ。なるほど。で、ずっと使ってなかったの、はい、なんか売っても当時で俺90ちょっとで買ったのよ、はい、92万ぐらいで買って、はい、で売っても60ちょっとにしかならない、うん、だからこの差額60万でアポズミルってなっちゃうのが嫌でずっと残してた、はい、で、まあじゃあ丸々全部レンズ構成もう一回見直さなきゃいけないっていう感じになって、で、つい数日前よ、はい、ズミクロを手放して、はい、21ミリの、スーパーエルマーと28ミリっていう画角はさっきも言ったように好きなの、はいはい、好きなの。で、やっぱり画角として残しておきたいなっていう思いがあって、かつそんなちゃんと映んなくていいと、はい、だって映るレンズは21ミリも買うし35ミリもあるし、もっと言ったらズミルクスの50もあるから、うん、
って、じゃあ前から気になってたズマロンをちっちゃいしね、はい、で買おうっつって、うん、アポの50とズミクロンの28を手放して入れ替えたっていう。なるほど。じゃあもうまずはレンズ構成としては今までは28本っていうので南米は、ほぼ1本で南米を撮ってましたけど、まあ、アポの35が来て、で35があまりにも良かったからまずアポ35中心で買って、でそこでもっとワイドで撮りたかったら21にする、で21も35も綺麗に撮れるからかっちり撮れなくていい28の画角がダイレクトに撮れるやつを1本ということでこれ。そうで50は本当に最後まで迷ったんだけど、はい、最初ズミルクスも売っちゃおうかなと思ったの、はい、でもさすがに残しといた。センスは残したもんね。さすがに残した。それ僕でも残します。うん、でも次にそのさっきね前半の回では1本だよみたいな話はしたんだけど、はい、もちろんねM には35のアポをつけてずっと動いて、今回唯一ねわあもっと近い距離撮りたいなって思った瞬間はやっぱ何回かあったの、はい、だからそのために用に 135mm をね今探してる。最近ディスコになったみたいなんだけど、はいはい、アポテリートってやつ。アポテリート、そう、本当にねピント合わせるの難しいんだけど、うん、でまあほぼ無限なし、あれもうだってメガネないと無理じゃないですか合わせる。でももちろんレンジファインダーだと、はい、ねそれももう練習したんだけど、はい、5枚撮って2枚ヒットするぐらい。あで背面液晶使って撮れば一発であった、はい、まあそのぐらいの精度だったらいいかなっていう、うん、でもう一個 SLSD もつけたのは 100% 余裕であった。あまあさすがにそれはまああれさ、なんで SLSD だと合わせやすいかっていうと、やっぱり手ブレ補正が入ってるから、はい、ブレないんだよねこうやってピント合わせるときに。なので次の南米は今のところの予定では21、35、135の3本持ってくる。で、ボディのキャップでこれをつけていこうかな。実質4本じゃない。全然3本じゃない。キャノン、ソニー、ニコンとかさ、はい、の一眼レフを使ってる人たちも多分びっくりすると思う。こんななの？もう結構びっくりしたよ。なんか50のアポの時よりもなんか全然なんか50はなんかねどっちかっていうと本当に首かしげてたからこれいいんだよなみたいな、うんうん、いいと言われたはずなのにね。そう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 、まあ、もしかしたら個体差があるかもしれない、うん、そう考えたら、うん、そうだ50だけはすごい迷ったけど残して、なので今は4本持っててそれを5本にしようかなみたいな感じです、うん。でも次の南米は結局多分35のアポが中心になっちゃう、まあ、下手したらだから次結局そんだけ持ってって35だけでしか取らずに可能性は全然あります。でもね今回行った南米と明らかに違う撮影としては、はい、室内の施設を撮ることが次は多いのよ。はいはいはい。なので、はい、21の出番は必然的に多いかなと思う。 SLCD はどうですか、次使う気あります？ぶっちゃけて、はい、マジでない、それはあれじゃないですか、表参道の王さんもちょっと悲しくなっちゃうね。いや、なんないと思う。それはそれで言うと明日の仕事とか余裕で使いまくって。ああ、なるほど。そうそうそう。あとやっぱそんなにまださ実践で活用しきれてないんだけど、やっぱり M11P にはさ、はい、コンテンツプレデンシャルっていう機能があって、まあなんか自分で撮ったちゃんとなんていうの証拠みたいな感じに残していけたり、はい、編集記録とかも残るから、はい、だからそういう意味で 11P で撮っていきたいっていう気持ちもある。うん、うん、なるほど。1個ねその35が来て、はい、もう心に決めたっていうのは、はい、最初はメッシ本人ね、はい、言っちゃったけど、はい、その本人を撮るのは、はい、SL で撮ろうと思ったの最初メッシを。なんでかっていうとやっぱりピントずらしたくないし、はい、ちゃんと目に合ったのを、はい、短い時間でさって撮れるじゃん、はい、でももう俺アポ35で撮ろうと思ったの来た時に。そうそう、あもうこれで撮ろうってだからそんだけいいんだもん。え、次の南米とかスペインに行くのは、うん、もうメッシ撮ることはなんかアポイントとして入ってるんですか？ああ、すげえ。でも今ねもしかしたらアルゼンチンに飛んじゃなくて、はい、マイアミで撮るかもしれない。おー、マイアミ？今マイアミにいるんだよメッシが、
そうなんですね。そう、アメリカのチームに。あ、そうなんですね。で、代表の合宿の時に取れたら取ろうかみたいなので、コンタクト取ってるんだけど、でも、マイアミのクラブの方がもしかしたらタイミング的に良さそうだってなる。なるほど、なるほど。まあ、だからそこはこっちが行くタイミングと向こうがどこにいるかでうまく調整しながら、まあ今回無理でもこの1年スパンで考えてるからどっかのタイミングでとは思ってて、そういうの話はずっとしてて、じゃあ長くお話いただきましたけど、何分ぐらい撮ってるの？30分は撮ってる。あ、30分も。次11月ですね。ね、また呼んでください。はい、お話聞ける時は11月なんで。そうね、なんかまたちょっとメッシの話聞きたいな。そう、なんかね、最近はインスタもそうだけど、はい、ちょっとスレッズ最近めっちゃ投稿してますよね、スレッズ。わかる、はい、あれね、結構俺アルゴリズムじゃないけどちょっといろいろなんか分かってきて面白いなと思って、はい、そう、あのスレッズ見てください、はい、てかインスタから飛んでくれると嬉しいから。あ、じゃあインスタ貼っておきます。概要欄にインスタ貼っておきます、うん、インスタ貼っておいてもらって、そう、スレッズ見てくれると、スレッズは頑張って更新してるから。はい、そうですね、確かにあんまりもうなんか自分でご自身で YouTube を最近更新されないから、もうやん、YouTube やんないって決めてます。カゼンタさんだけで自分のネタでやればいいものを全部こっちに流してくるもんで、半分なんかなんか撮ってなんか撮って代わりにって。じゃあ、はい、あのカゼンタさんの今後の活動は、じゃ あ, あの動画は多分こっちに上がりますけど、はい、あの近況はインスタとかスレッズの方にどんどん上がっていくんで、お願いします。はい、概要欄の方からぜひよろしくお願いします、はい、じゃあありがとうございました。Yeah, such a clap. And I start to clap, 'cause I'm feeling good.